メッセージを受け取った人は呪いのパワーで最悪の場合死に至るってクラスの子が言ってたんだよ。ふう、最強の呪い、イエーイ。ははーん、西村さんは天使だからな。天使からのメッセージなんて死ぬほど嬉しいってことだろう。はっ、そっか。なあ、いや、大げさ。大げさだよ、高田くんって帰ってきた。本当のことなのにどうしよう。ちょっと待ちな、お姉ちゃんは今ボスを倒すので忙しい。